お疲れ様です。黒戸エレンです。本日のコナンショートは、飛行船が舞台の劇場版天空のロストシップでございます。この回はキッドとか、服部と和葉とか、あと警察のお偉いさんたちとか結構いろんなキャラクターが登場するのと、主題歌のオーバードライブっていうガーネット・クローさんの曲がすごく好きなんです。今回はね、殺人バクテリアが巻かれるという結構大規模なお話なんですけど、最後にはいろんな意味で意外な結末が待っています。キッドとコナンの協力プレイがすごく面白いので、ぜひ見てみてください。それでは今週も残りわずか頑張っていきましょう。